はい、どうもこんにちは、しゅんです。今日は僕の出勤の日の一日に密着した動画になります。誰も密着してくれないので、ついに自分で自分のことを密着しました。 OK Google、 安全閉めて。僕の家はこうやって朝11時になると自動でカーテンが開くんですけど、だいたい酔っ払って起きれないので Google 先生にお願いしてもう一回閉めてもらうっていう無駄な二度手間の作業を毎日行っています。あとよく質問来るんですけど、あのカーテンにくっついてる2匹のマスコットはサメです。カーテンを両開きのカーテンを片開きにするためにつけてます。おはよう。しゅんさん、こんにちは。では素敵な一日をお過ごしください。はい、やっと起きましたね。でもまあ目覚めてもすぐに動けるわけじゃないんで、ここでしばらくなんかうだうだと布団の中でゴロゴロしてます。 OK Google、 お風呂オンにして。はい、お風呂をオンにします。はい、やっと目覚めて活動を開始します。朝起きたらだいたいペットボトルの水をごくごくと飲むことが多いですね。で、さっきあの Google 先生に沸かしてもらったお風呂に入りに、今から向かいます。はい、洗面台に到着しました。30歳成人男性の濡れ場です。はい、誰も需要ないと思いますけど、こんな感じで、ちょっとお腹に肉ついてるんでね。あー、危ない。パンツまではいいけど、ここはモザイクでお願いします。先週さん、はい、じゃあお風呂入ります。はい、お風呂から上がりました。スキンケアしていきます。これは化粧水ですね。なんかメグビューティーっていう、なんか韓国かどっかのインスタグラマーさんがやってるブランドの化粧水ですね。結構歯科成分が入ってるんで、抗炎症作用があって赤みとか抑えられる系ですね。最近はこれ使ってます。自分で自分のこと密着してるんで、後ろにリングライトがついてスマホが映ってるのがやけにシュールですね。化粧水はあんまりこすんないようにパッティングして使います。で、最近首の横じわも気になってきたんで、首にも2回に分けてたっぷりもう水分を補給していきます。アラサーなんでね、細かいとこがどんどん目立ってくるんですけど、はい、可愛くなれ、顔引き上がれと思いながら今これパッティングしてる感じです。はい、急に画角変えました。次は美容液ですね。エトボスっていうところのバランシング VC クリアスポッツってやつ使ってます。結構もうね、鼻に皮脂とかできやすいんで、あのアゼライン酸っていう成分が入ってて、それが皮脂を抑える役目してくれるやつなんで、オイリー肌の人とかにおすすめの美容液です。最近はこれお気に入りですね。これを全顔に塗りたくっていきます。はい、唐突にまた画角を変えました。視聴者を飽きさせないようにです。最後はバクチオールっていう、インキーリストっていうところの、バクチオールが 10% 配合してある、乳液代わりにこれを使ってます。結構バクチオールは、僕動画で何回も言ってるんですけど、レチノールっていうやつの、僕は上位互換だと思ってて、あのビタミン A ですね、ビタミン A 成分が配合され、ビタミン A 成分と似てるのが配合されてるんで、肌のキメとかくすみとか、まあ、全体的に肌きれいになるやつですね。でもレチノールは光過敏って言って日光とかに当たっちゃいけないんで、夜しか塗れないんですけど、これは朝に塗っても大丈夫な成分です。アゼライン酸のさっき塗った美容液と組み合わせると結構相乗効果があるみたいで、この2つの組み合わせはおすすめです。でも全部に言えることなんですけど、とりあえず肌はこすらない方がいいのでパッティングするってことですね。終わりです。次はこのエノアっていう、僕が宿毛矯正をかけていたところの、美容室で販売されてる洗い流さないトリートメントをつけていきます。この時は宿毛矯正サボってて、めちゃめちゃテンパが発症してるんですけどだからこの後どんどん髪の毛がね、クルクルになっていくんですけど、まああんまり気にしないでください。そしたら次はドライヤーですね。トリートメントで髪保護したんで、このレプロナイザー 4D っていうやつを僕は使ってて、結構お高いドライヤーで
ドライヤーって普通熱ダメージで髪の毛を傷めちゃうんですけど、このドライヤーはなんかよく仕組みはわからないけど、熱を加えるたびに髪が再生するみたいな謎ドライヤーなんで、まあ高かったんですけど、嘘か本当かわかんないけど、まあずっとこれ僕は使ってます。風量もね、とても強いんで、まあダイソンほどではないけど、その次ぐらいに強いんで、おすすめのドライヤーだと思います。はい、髪乾かし終わったんですけども、テンパなんで見てください。もうコナンの蘭姉ちゃんばりに髪が角みたいに ピコピコ跳ねてて、鉄腕アトムかよってぐらい角が生えてるんですけど なんだこの 跳ね方 独特すぎだろ まあちょっとあんま気にしないでください 気を取り直して、次は歯ブラシですね。僕は歯磨きはクリニカのやつ使ってます。なんかこれいい歯磨き粉みたいで、ずっとこれ使ってますね。特に考えず、やっぱ髪型気になりますね。ピコって跳ねてるのが、結局気になってまたドライヤーでちょっと直し始めましたね。可愛いですね、僕。歯ブラシ終わったんで、次は舌ブラシやっていきます。舌ブラシもやりすぎは良くないんですけど、舌を傷つけない程度にかき出すだけの感じで優しくやっていきます。髪型少しまともになりましたね たまにこれ奥に突っ込みすぎてゲロ吐きそうになります。ペロ。はい、次はフロスやっていきます。なんか歯医者で歯磨きよりむしろフロスの方が大事って言われたんで、なんか継続してやるようにしてます。特になんか最近はね、もう矯正もこの時はまだしてないんですけど、始まったんで、より歯のケアちゃんとやらないとすぐ虫歯になっちゃうみたいんで、虫歯にならないように気をつけてます。それにしてもフロスしてる時の顔ひどいな。カラコンはこれ使ってます。サッシーがプロデュースしてるトパーズっていうカラコンのストロベリークォーツっていう色味のやつを、僕は使ってます。はい、ここまでできたら部屋に戻ってきます。で、ホワイトニングですね。クレスト 3D のホワイトニングシートっていう、こういう歯に貼って歯をホワイトニングするってやつを僕は使ってます。なんか日本では売ってなくて、アメリカから楽天とかで輸入してもらって買ってますね。5000円ぐらいで30枚入りだったかな。僕ぐらいの歯の白さでいいんだったら、これで全然オフィスホワイトニングとかしなくても白くなるのでおすすめです。ちょっと顔キモいんですけど、使い方としてはこうやって自分の歯に合わせてホワイトニングシート、まあ、シールみたいになってるんで貼っていくだけですね。で、僕はこの時刃があるんで、ちょっと刃に合わせてシールをカットしなきゃいけないので面倒くさいんですけど、歯並び方は貼るだけなんで簡単だと思います。乾燥してるとうまく貼れないんで、なんかティッシュとかで唾液取りながら貼っていきます。で、これで貼ってから、まあ大体30分ぐらいかな、30分ぐらい放置して、その後流します。次はリップケアしていきます。なんかリップクリーム塗る前に、こういうリップスクラブみたいので、なんかいらない表面のガサガサとか唇の角質落としてあげると、その後にのせるリップクリームがうまく塗ってくれるんで、最初でこれでいらない角質を取ってあげるのがおすすめです。僕はレブロンのキスシュガースクラブっていう、なんかアットコスメですごい殿堂入りかなんか人気の賞を取ってたやつを使ってます。これ使いやすくておすすめですね。で、くるくるってやって円描きながらこうやって角質を取ってあげたら、これを濡れティッシュみたいので取った角質を、まあ取ってあげて、ちょっと 落としましたね、リップを。めっちゃ苦笑いしてますね。恥ずかしいね、僕ね。したら保湿用に僕は高みリップっていう、これをよく塗ってます。これちょっとまあお高めのリップなんですけど、ちゃんとすごい保湿されておすすめですよ。そしたら次、シェーバーですね。フェリエっていうパナソニックかなのやつ使ってて、まあヒゲ脱毛してるんで、もう顔のヒゲとかは生えてこないんですけど、若干産毛みたいなの残ってるんで、そういうのを剃っていきます。顔のトーンがワントーン明るくなる気がするので。で、フェリエになんかアタッチメントつけるやつがあって、それで眉毛の長さを6ミリに調節してる風景です。そしたら次は僕の大好きな鼻毛カッターですね。鼻毛カッターでこの眉毛の周りの余計な毛をカットしていきます。ここは僕ニードル脱毛、針脱毛って言うんですけど、それでいらない毛ちょっと今取り除いてる最中なんで、この作業もゆくゆくはしなくてよくなると思います。そしたら皆さんお待ちかねの鼻毛カットタイムですね。もうめちゃめちゃ鼻毛に突っ込みます。で、ボワーってやってもらって、笑った時に鼻毛が見えないよね。
笑った時に鼻毛見えた瞬間にもう絶対女の子は自分のこと好きじゃなくなるんで鼻毛脱毛も一応してるんですけどね、まだちょっと気になるところが残ってるので、いや、これでやっていきます。で、今日はファンデーションはつけずに肌のコンディションが良かったので、この韓国のシカペアクリームっていうドクタージャルトっていうところが出してるやつ、これを使っていきます。本当にね、ちょっとでいいんだよね。これ緑色のクリームなんですけど、こうやってタッピングして伸ばしていくと肌に馴染んで、まあ、ワントーン肌を上げてくれる色付き日焼け止めみたいなポジションだと僕は思ってるんですけど、肌の調子とかがもともと今日はいいなって時はこれだけで済ませるようにして、ファンデーションは塗らないようにしてます。半分やってみたんだけど、わかりますかね、こっちが塗ってない方を、こっちが塗ってる方、若干肌がなんかワントーン明るくなってますよね。そしたらもう片方も塗っていきます。なんか僕ね、髪型によるんだけど、前髪を横に流すときはちょっとこれは怠けてるというか、おでこには塗らないようにしてるんですよね。その前髪が乗っかる部分はどうせ見えないんでいいかなと思って。ちなみに眉毛はもうこの状態で結構濃いなと思う人いるかもしれないんですけど、僕アートメイクしてて、だからすっぴんでもこの状態の眉毛です。はい、両方塗り終わりました。いい感じになったんじゃないでしょうか。こんな感じです。で、このドクタージャルトのシカクリームは結構油分が強いというかベタつきやすいんで、この資生堂のフィニッシングパウダー、おしろいですね。で、お粉つけていきます。このお粉もつけたまま寝れるっていう商品なんで、肌負担が少ないやつで、結構お気に入りです。お粉つけてあげたら次はシェーディングですね。クリオのコントアパレット使ってます。主に使ってんのはこの左下の結構1個だけしか使わないって、まあパレットのあるあるかもしれないけど、ここだけをフェイスラインに仕込んできます。なんか僕の好きなヘアメイクアップアーティストの小田切弘さんっていう人がいるんですけど、なんか数字の3を描くようにやれって言われてて、まあこの男性の横顔の下顎骨っていうのかな、フェイスラインの骨が出てるとかっこいいよねと思うんで、ここをシュッて出してるためにシェーディングをパパーって入れてます。はい、で眉毛です。アイブロウはケイトのアイブロウパウダー、ずっとこれ使ってますね。定番というか、あ、うざいですね、 YouTuber みたいにまたやってます。商品紹介の前ですね。まあアートメイクしてるんでそんな軽くでいいんですけど、この一番濃い色を太い方の筆に取って、でさささっと軽く乗せてきます。なんかこう眉毛とか描いてるとき謎に口をキュッてすぼめる癖というか、これもみんなわかんないかな、あるあるじゃない、なんか変な顔になるっていうね。さささっと乗せてきます。なんか眉毛は毛をかき分けるように描くのがいいらしいです。次はノーズシャドウですね。このさっきのアイブロウパウダーの一番明るい色を平筆に取って、で入れていきます。この鼻根部のところから眉頭につなげるように、まず一番影になる部分をささっと描いてあげて、でその次に鼻先ですね、鼻の穴を広げてそこから鼻先につなげるように描いていきます。でこの一本でつなげないようにしてます。鼻根部と鼻先をは、あ、つなげてるわめっちゃ癖でつなげてましたねとはつなげない方がナチュラルでいい感じらしいです。そしたらさっきの、ノードシャドウと同じ色を、アイシャドウ代わりにまぶたにまずアイホールに、乗せていきます。で、アイホールに乗せたら次は笑って涙袋のところですね、下まぶたのところにも描いてちょっと手でぼかしていきます。そしたら次は真ん中の色を、筆に取ってあげて、それを、さっきのアイホールの上に重ねて行ってあげて、まあグラデーションみたいな感じで作っていってあげます。で下まぶたは目尻から3分の1ぐらいのところに、上まぶたと同じ色を、乗せていきます。こっちの角度めちゃめちゃ見づらい見づらいですね、すみません。真ん中の色をでも乗せていってあげますね。でこっちが、アイシャドウ今入れた方ですね、入れた方の目で、こっちが入れてない方の目、まあ、若干目力強くなるよっていう感じですね。こっちの方が見やすいですね。反対側に同じことやっていきます。さっきの真ん中の色をまずアイホールに乗せてあげると、ワイパーみたいに筆を滑らして、で、下まぶたの目尻から3分の1のところにちょっと、アイシャドウを乗せるって感じですね。で最後ちょっとはみ出す1ミリぐらいで、うまい感じでぼかしてあげると。
で、次、涙袋ですね。涙袋の影描いていきます。このアイブロウパウダーの一番薄い色と真ん中の色を混ぜて、短い方の筆にとって描いていきます。のポイントは以前も言ったんですけど、笑いながら描くことですね。ちょっとニヤニヤしながら、気持ち悪い感じで描くといい感じに描けます。で、地味に大事なのが最後ちょっと綿棒でちょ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 ってぼかしてあげると、すごい馴染みます。ニヤニヤして気持ち悪いですね。はい、これで、おかまの完成でーす。どんだけーってね。で、唐突に場面切り替わるんですが、さっき貼ってた、ホワイトニングシートが30分経ったので、ちょっと、剥がすと、まだね、粘り気が歯についてるんで、その粘っこいのを歯ブラシして取っていきます。で、最後はコンクールっていうやつで、先行液ですね。口の中をきれいにして、歯のケアはおしまいです。リップ塗るの忘れてましたね。リンメルのラスティングフィニッシュオイルティントリップの007番っていう長いやつ使ってます。名前が。なんか全体に塗らないようにしてて、中心からじわっとこう、グラデーションリップっていうんですか。韓国っぽい。あ、そういうのを意識して塗るようにしてます。はい、こんな感じです。なんか塗りたてなんで、天ぷら食った後みたいになってますけど、多分時間経ても馴染んできます。したら次は髪の毛ですね。今日はヘアメイクしないでハットなんで自分でやっていきます。まあコームで溶かしてあげてアイロンしていきます。めっちゃテンパなんで、まあ宿毛かけてない時はこうやって髪をブロッキングして2段階ぐらいに前髪を開けてアイロンで伸ばしていきます。で、アイロンなんですけど、アドストっていうところの DS スリムっていうタイプ使ってて、すごい、幅が細いんですよね。だから、メンズの人とか使いやすいと思います。髪短い人でも伸ばしやすいアイロンになってます。最初ヘアビューロンとか買おうと思ったんだけど、なんか使ってみたら、あれは、ちょっとね、挟むときに、1ミリぐらい空間が間空いちゃうんですよね。だから髪長い人はいいかもしれないけど、メンズとかの短めの髪の人には使いづらいかなと思います。はい、髪の毛伸ばし終わりました。サザコでーす。めっちゃ髪長い。こんな感じです。で、ちょっと前髪を流していきます。はい、前髪流し終わったんで、これでスプレーをパーっとかけて固めていってあげます。これでもう髪型は完成です。楽ちんですね。はーい、ダブルピース。はい、薬物紹介コーナー。僕が飲んでるサプリです。マルチビタミン、パントテン酸、AGA 薬、花粉の薬、花粉の目薬でーす。あと、サクセンダも、1.2 ミリで打ってます。はい、爪やすります。なんか僕ね、爪がめちゃめちゃ硬くて、自分の体を爪で描くと耳ずばれが本当強く描くと耳ずばれができちゃうぐらい、昔から爪がとても硬いあれなんで、爪をやすりかけてあげないと、なんか寝てる時とかに無意識で描いちゃうと本当にひどいことになるんで、爪やすりしてます。やすり終わったら、ちゃんと自分の爪で引っかいてみて、痛くないか確認してまーす。シュールだな、なんかこの図。はい、爪も完了です。はい、着替えました。今日の出勤コーディネートです。コーディネートって言っちゃった。ラッドミュージシャンのロングジャケットに、中は全部シックに、黒のタートルと、黒のワイドパンツで合わせました。で、ハットですね、安定の。ハットは頭なんでくっついてます。今日はこれで出勤してきます。で、今日はちょっと出勤前に時間があったんで、別の動画の撮影をこなしてます。こうやって合間合間に、撮ってることもよくあります。撮影終わったので、これから出勤してきます。行きます。シック到着しました。出勤頑張ります。はい、営業終わりました。今日はこれからレノピと撮影なんで、撮影してきます。モーニングルーティーンじゃなくてさ、出勤の日のルーティーン撮ってて、今日も最後なんですけど、これからレノピと撮影です。そうか。ちょっと、はい、レノピも帰りまして、撮影が終わって時刻は今5時53分ぐらいなんですけど、もう本当に今日は結構個人的には頑張った日だったんで、体力がもう消耗してるので、今年31歳なので化粧を落として、お風呂
ここはもう明日に回してすぐ寝たいと思います。ここまで見てくださった皆さんありがとうございました。少しでもいいなと思ったらチャンネル登録と、高評価お願いします。ちょっともう髪をボサボサなんで僕はすぐ寝たいと思うんですが、明日も出勤なのでこうやって毎日いそいそと過ごさせていただいてあります。それでは皆さんも良い一日を今日もお過ごしください。バイバイ、おやすみなさい。